毎度お気に入りでございます、2024年の8月16日タイガース負けたよ。1対2もう本当にもうついにね、あれやね、もう土俵際でもうあのね、もうたのなんつうの輪の上をこうもうもてあそばれてる感じになってしまいましたね。もうね、なんでしょう。なんかこう、3安打でしょう。もう3安打じゃねえ。もう3安打じゃ。きついよ、本当に。もう、なんやろうね。まあ、もう言葉にならないね。いやね、もうね、ちょっとね、もうね、今、渇水状態、本当に。いや、もう、ここに来てね、やっぱり、ね、感じるのは、その、岡田タイガースが、今年2024年に、一体どんな野球をして、まあ、どんなこの特色を出してね、戦って勝っていこうかっていうのが、やっぱり、とことんやっぱなかった。たんかなーっていう、そのもうこのなんか諦めにも似た境地なんだと思うんです。例えば去年で言うとやっぱりね、近本中野が出て盗塁したりで、まあエンドランしたりね、両方が出塁して打って出てでフォアボールを絡めてで3番森下で4番大山がフォアボールで繋いだりして佐藤が打って打点が入って、で6番ノイジーがここっていうところで打ったりしてっていう、まあこう要はストーリーがあって、でね、まあ下位で作ったチャンスで木浪がまた点を返したり、木浪が作って近本で返したりって、こうまあ要は2023の野球を語れることってたくさんあるねんけど、今年の野球って去年がベースにあるんですけど、そのベースの上に今年はじゃあどういう色が乗っかるのっていうのが見当たらないんですよね。まあね、佐藤、森下で大山もね、2軍に落ちて、でまあ坂本もまあ落ちちゃったんですけど、そこでね、まあ例えば近本がね、1番だったんですけど4番を打って戦ったりっていう、まあそういうね、まあ言ってみれば去年の形がまあほぼほぼ対策されてうまくいかないっていう時の、まあその苦肉の策のようなものっていうのはまあ見えたんですけど、結局それも機能しなかったんで、まあ元に戻していく中でなんとかこう一時的にまあ8連勝したりとかね、連勝してハマった時にまた貯金増やせたんですけど、結局それがね、やっぱね、その長続きするような今年の2024を象徴するようなやっぱ戦い方として消化してないんですよね。なんでやっぱりこうスタメンがね、もうこのメンバーが今年はベストだろうっていう打順で試合が始まっているのにもかかわらず、やっぱりどっかでね、なんかこうパワーを感じないというか、覇気を感じないというか、ここでこうぶち切れている。でどうしてもやっぱ局面局面でこうなんだろうな、目新しい策っていうのはもう見えてこないし出てこないんですよね。それはやっぱりね、補強をしなかったことによって新しい戦力との融合っていうのがこれはうまくいかずにここまで来てしまったっていうことの一つ、まあ象徴なのかなと思いますね。まあ今二軍でね、ノイジーが今日もホームラン打って、ここ最近ノイジーが長打も打ったりしてるんで、まあノイジーが帰ってくる可能性とかはもちろんあるにはあるんですけど、じゃあね、皆さんからよく質問いただくんですけど、中川くんをじゃあ使って梅野選手をスタメンで使わずに中川をスタメンで使ったらいいんじゃないかなんて、そんな話もまあ聞くんですけど、そんなことってやっぱり春のキャンプからサインプレー含めて、徹底してやってきた中でのこのスタメン併用みたいなところになってくると思うんで、現実的ではないっていうのが一つ。もちろんバッティングは魅力的なんでね、二軍から上げてきてね、刺激を与える存在として代打枠でとかっていうのはありかもしれないけども、もう現状、今何かを、テコを入れていこうって言ってできることって、両翼ライトとレフト。
まあ、森下と前川っていうところを野口が出たりっていうことぐらいしか今がないんですけど、ここに例えば井上選手だったりノイジー選手がまあ上がってきて、そこに刺激を与えていくっていうようなこうはまあことっていうのは攻撃的なパートで言うと一つまあ考えられるのかなと思う。で、まあ先ほど言ったみたいに代打枠で、まあ中川くんとかを上げてきて、打席に立たせるっていうような、まあそういった策。うん。あとはもう守備的な部分で言うとね、うん、現状はやっぱ守備をね、一気に変えるっていうのは難しいんでね。例えば左バッター、左ピッチャー先発の時には熊谷選手とかのやっぱ守備は素晴らしいんで、上田選手または熊谷選手とかっていう部分を右、左ピッチャーの時にはスタメンで使ってみる。うん、とかっていう形にやっぱりなってくると思います。うん、一気にまたね、打順を解体して、近本選手が3番に入って、島田選手が1番で 2番中野で、みたいな。もうね、そういったことを、シーズンの中で、もう負けられない戦いの中でね、試せる状況じゃもうないと思うんです。うん。ってなってくると、じゃあどうすんのっていうことなんですけど、もう目の前の戦いを勝っていくしかない。そして、まあ、高橋遥人投手が帰ってきたんで、高橋遥人投手が帰ってくるところで勝つ。で、今日はビーズリーで勝てなかったけども、今日、まあ、ビーズリーを間開けてたんですけど、ビーズリーを例えば中5日だったりっていう部分で回して、勝てる確率の高いピッチャーで、回せるピッチャーを中5とかでもう集中的に当てていくっていうような、作戦しかもうないのかなと思います。うん。だからもうちょっとなかなか勝ちがつかないピッチャー。巡りが、打順との巡りもなかなかうまく回らないっていうところは、中継ぎ待機とか、ロング待機っていう形でもうベンチに入ってもらって、先発をもう例えば4枚、5枚ぐらいにして、なんか5とかで回していく。うん、ね。勝てる確率が高い。才木、ビーズリー、ね、高橋春、まあ高橋春とはまあ等価感覚でなんとか投げてくれたらと思うんですけど、西勇輝投手とか、村上くんとか、まあ、このあたりで回していって、まあ伊藤将司も戻ってもいいかなと思う。青柳投手がね、21日かな投げるなんていう話も出てるんで、とにかく、うん、目の前の試合を勝つしかないっていうこの現状でございます。はい。で、唯一ね、打順、東京ドームの2戦目にやった打順は少し参考にしてもいいかなと思うんで、明日はメヒア投手なんで、佐藤選手がめちゃめちゃ打ってるピッチャーなんで、佐藤選手はスタメン使うんですけど、森下くんを4番にしたらいいんじゃないかなっていうのだけちょっとこう、まあ、一塁の望みにかけて4番にしてみるっていうのはありかな。それは来年以降のタイガースの4番だったり、チームの柱にしていくっていう意味合いでも、この勝負どころで、森下選手が先日の東京ドームで結果を出してね、4番で勝たしてるんで、近本中野、ね、前川はもうスタメンお願いなんで外さないでください。で、森下くん、大山選手、で、佐藤選手を6番に使って、木浪梅野っていう形で明日のスタメンはしてみたらいかがでしょうか。もう、それぐらいしか言うことないよ。もう、わしも苦しい。みんなも苦しいでしょ。けど、俺は諦めへんけど、みんなはどう？また明日も一緒に応援しましょうよ。なんでやねんでした。ありがとうございました。